こんにちは、Gです。今回はラズベリーパイでのマルチブートのお話。いろんな OS を SSD に入れて切り替えながら利用できます。マルチブートというと、Nubes やベリーブートなんかが知られていますが、取り上げるのは PIN というマルチブートローダーです。画面のサイトに情報があります。動作原理を簡単に説明すると、起動時にピンが立ち上がって、インストール済みの OS リストで OS を切り替えられる仕組みです。またデフォルト OS を指定して、同じ OS を常時起動することもできます。ではインストール。画面のサイトから pinlight.zip をダウンロードします。ダウンロードしたファイルを回答すると、フォルダーが現れます。ラズベリーパイイメージャーで SD を初期化して、回答したフォルダー内の全ファイルを選択して、SD にコピーします。SD は 64GB 以上のものを用意してください。SSD も一緒に試しますので、SD 同様、ラズベリーパイイメージャーで初期化して、全ファイルをSSD にコピーします。ラズパイに SD を挿して起動してみましょう。ゼネラルタブにインストール可能な OS 一覧が表示されています。おー、ラズパイ OS64bit 版がありますね。Ubuntu マテ 20.10 がある。これって公式版ありましたっけ？画面の公式サイトで見ると出てたんですね。これ絶対試してみましょう。ツイスター、カリー、マンジャロ、ジェントゥーもありますね。ミニマルタブは最小限のシステム一覧が。テスティングスタブはよくわかりません。メディアタブにはリブレや OSMC などコーディ系のメディアセンター OS があります。ゲームスタブには、リカルボックス、バトセラ、レトロパイ、ラッカと主要ゲームエミュレーターは全種あります。OS の組み合わせ次第で、ブートローダーのパーテション管理がうまくできないことがあるようです。よって、OS 決め打ちでインストールして、後から OS 変更や追加はしない方が安全と思います。今度は SSD から起動してみましょう。あれ、ゼネラルタブの OS の種類が違うぞ。SSD サポートが未決な OS があるということなんでしょうね。アーチ系は苦手なようですが、でもデビアン系のカリはなぜダメなんだろう。SD で起動して SSD に OS を書き込むというのも可能です。起動は SD、利用は SSD という合わせ技なんですが、おすすめできません。実際にやってみましたが、SD 起動で SSD にマンジャラを入れたんですが、起動できませんでした。詳しい検証はしていませんが、SD、SSD の併用はリスクがあります。脳書きはこれくらいで、実際に SSD にインストールしてみましょう。SSD から起動して、ラズベリーパイ OS64bit、Twister OS、Ubuntu マテ 20.10、バトセラの4つをインストールしてみます。インストーラー画面の下端に言語とキーボードレイアウトの指定があるんですが、これはピン用であり、各 OS の言語設定をしてくれるものではありません。4つの OS のインストール時間は約45分ほどでした。インストールが終わると画面のように OS のリストウィンドウが表示されますので、デフォルトにする OS にチェックをつけます。まずはラズベリーパイ OS にチェックをつけました。ブートボタンをクリックすると再起動され、ラズベリーパイ OS が立ち上がり、初期設定ウィンドウが表示されます。
とりあえず各 OS を使えるようにしましょう。面倒ですが、個別に最小限の設定を行います。日本語入力とオーバークロックです。最初はラズベリーパイ OS。ターミナルを起動して日本語入力のインストールです。画面のようにタイプ。エラー表示が出てアップデートしろと言ってきましたので、手動でアップデートとアップグレードしておきます。次にオーバークロックもやっておきます。ターミナルで画面のようにタイプして、文末に画面の4行を追記。あれ？モズクがインストールされてないようです。再度インストールを試します。OS を切り替えて次の設定を行います。再起動時にマウスをクリックする、またはシフトキーを叩くとピンの画面になります。Exit ボタンをクリックするとインストールされている OS 一覧が表示されます。切り替えたい OS をクリックしてブートボタンをクリック。今度は Ubuntu Mate に切り替えて設定します。初期設定ウィンドウでは日本語ジャパニーズキーボードを選んで名前やパスワードを入力します。アップデートの案内が表示され、なんとなんと 21.04 にアップデートしてますよ。21.04 ARM 版ってまだ未公開ですよね。本当なのかな？うまくアップデートできるといいんですが、めちゃめちゃ楽しみです。アップデート1時間近くかかりました。おー、アイコンが変わっていますね。マテトゥイークでデスクトップをきれいにしましょう。次は言語サポートです。ターミナルで画面のようにモズクのインストール。あれ？モズクは標準インストールされてますね。画面のようにファイテックス設定ツールをインストールします。ついでにオーバークロックもしておきます。ターミナルで画面のようにタイプして文末に画面の4行を追記。マテトゥイートでドックとアピアランスを設定してみました。見た目はこんな感じ。Ubuntu Mate 21.04 はまだ公開されていませんので、このバージョンの挙動については後日改めてご紹介します。再度リスタートして OS を切り替え設定を行います。今度はツイスター OS です。起動時は最初にラズベリーパイ設定を行い、その後にツイスターの初期設定です。ラズベリーパイ設定でアップデートがうまく動作していないので、手動でアップデート、アップグレードを行います。次に日本語入力のインストールです。Add Remove Software で Mozuk で検索し、画面の4項目をインストール。Overclock は CommanderPi アプリで行います。Advanced Tool 設定で Overclock を選んで CPU、GPU、ボルテージを指定して Apply。再起動後、ネオフェッチでシステム状況を確認してみましょう。少し文字化けがあるようなので、Add Remove Software でフォントで検索して画面のフォントをインストールします。Twister OS はこの動画では初めてですが、CommanderPi、PyKiss、RetroPi、Steam、ゲームもいっぱいといった具合で、ゲーム寄りの全部入り OS といったところでしょうか。
TwisterOS でいろいろ試したかったんですが、Chromium ブラウザーがかなり不安定でしたので、短時間しか使用していません。以上で、ピンにインストールした Raspberry Pi 64bit、Ubuntu Mate 21.04、TwisterOS の各 OS は日本語処理オーバークロック済みですから、マルチブートで切り替えながら快適に利用できるようになりました。ピンのインストールや操作は簡単で効果的です。Ubuntu Mate 21.04 には本当驚きました。今回は OS の入れ替えや追加を試していませんが、組み合わせによっては問題があると思います。ピンでは手軽にマルチブートが実現できるので、単純に楽しめばよろしいんじゃないでしょうか。ご覧いただきありがとうございました。去年から流行ってるうっせーわという曲をご存知でしょうか。歌ってるのはアドという18歳の女の子。顔も出さず YouTube の再生回数は約 1.8 億回で、売上も新人ランキング1位。中毒性がある歌なんで再生回数もうなずけます。URL 貼っときますので、初見の方はぜひお試しを。同じ YouTube なのに私の動画には全く中毒性がないので、視聴数も登録者数も伸びません。うっせーわと皆さんに言っていただけるようにボリュームを上げようかな。ではまた次回。